お父様が危篤。しかし今更どんな顔で会えばいいというのでしょう。竹に嫁がされるのを拒むように士官学校に入学した私に、お父様はいい顔をしなかった。もはや感動されたものと思っていたあの家に、私の帰る場所など。ミラ、いるだろうか。どうしたのですか、お姉様。ご用ならお呼びいただければすぐに駆けつけましたのに。ああ、いや、用とかではないんだ。ここ数日、君の様子が気にかかっていてな。妙に落ち着かないというか、何か気がかりなことがあるように見える。その反応、やはりそうだったか。ビーラ、私でよければ相談に乗ろう。もちろん無理にとは言わないが。やはりお姉様に隠し事はできませんね。つまらない話ですが、聞いていただいてもよろしいでしょうか。もちろんだ。君と私の仲だろう。ありがとうございます。実は、迷っているのです。長らく実家に顔を出していない私が今さら会いに行くなど。私は行くべきだと思う。ああ、何も親不孝だからと言いたいわけじゃない。君の事情は理解できる。ただ君は心の底から父君を嫌っているようには見えないんだ。もちろん確執はあるだろうが、本当に恨んだり嫌っているならそれほど悩むこともないはずだ。それは、別れというものはいつ訪れるかわからない。かつての私と君がそうだったように、最悪の場合この先ずっと後悔を背負うことになるかもしれない。それは君だって辛いだろ。一人がためらわれるなら私もついていこう。それならどうだ。お姉様、わかりました。よろしくお願いいたします。ビーラ、どうだった父君の様子は。ひとまず持ち直したようです。今はぐっすりと眠っています。ですが予断は許さぬ状況だと。今夜は泊まることにいたしました。ああ、それがいい。お姉様たちも今日はこちらに泊まっていってください。船と屋敷の行き来は大変でしょうから。私たちにできることはありませんか、ビーラさん。手伝いならいくらでもするぜ。ありがとうございます。必要になりましたらお声掛けしますね。
皆さん、お揃いでしたか？お邪魔しています。すみません、バタバタしていて先ほどはろくに挨拶もできず。あ、いや、こちらこそ大勢で押しかけてしまって申し訳ない。申し遅れました。ビーラの兄のキンダーです。今は僕が当主代行を務めていますので、ご用があれば僕に何なりと。キンダーお兄様、他のお兄様たちはどこに？それなんだが、急の用件でどうしても駆けつけられないそうだ。そうですか。いえ、むしろ良かったのかもしれませんね。私と顔を合わせたくないお兄様たちもいらっしゃるでしょうから。そんなことは。すみません、つまらないことを言ってしまいましたね。私は自室で待機しておりますので。さあ、カタリナお姉様、団長さんたちも一緒に。おお。あの、団長さん、そのビーラはそちらで元気に過ごしていますか？ご迷惑をかけてはいませんか？そうですか。ビーラはあまり笑顔を見せない子でしたから、それを聞いて安心しました。少しでもビーラの近況を聞けてよかったです。ありがとうございました。後ほど皆さんのお部屋を用意いたしますので、しばらくお待ちください。へえ、ここがビーラの部屋か。広くて豪華だな。かわいいお人形さんもいっぱい置いてありますね。気に入ったものがあれば差し上げます。もらうプレゼントといえばいつも人形ばかりでしたから。カタリナお姉様もどうぞごゆっくりくつろいでくださいませ。そういえば君の幼少期についてはあまり聞いたことがなかったな。君のことをよりよく知るいい機会かもしれない。カタリナお姉様が私の部屋に、なんだか落ち着きません。少し掃除をしてからお呼びすればよかったでしょうか。しかしお姉様を待たせるなど。あの、ビーラさん。はい、何でしょう。これもいただいていいんですか？なんだか手作りに見えたので。あ、これは。よし、これくらいか。あとはこの薬草をおばあさんの家に届ければ。あ、いつの間に。グルだ。したわいないですね、ビーラ。ああ、助かったよ。しっかりしてほしいものですね。この程度の魔物に腰を抜かすようでは次期当主が聞いて呆れます。あははは、ビーラは厳しいな。それより
ビーラがどうしてここに？お父様がお兄様をお呼びでしたので、探していたのです。森に行ったと聞きましたので。お兄様こそ、森にどういった用事が？薬草を調達してほしいと言われてね。ほら、町外れに住んでいる一人暮らしのおばあさんがいるだろ？ああ。しかし、なぜお兄様がわざわざそんなことを？頼ってくれたんだから、頑張りたいじゃないか。答えになっていない気もしますが、そもそも薬草ならリーリエ家が商品として取り扱っています。お兄様は都合よく使われているだけではないのですか？そうかもしれないけど、そうじゃないかもしれない。さっきも言ったけど、取り柄のないこんな僕を頼ってくれるんだ。だったら精一杯やるだけだよ。そうですか。お兄様は本当にお人よしですね。よく言われるよ。不思議な人。自ら認めるほど才能に乏しいにもかかわらず、人だけは引きつける。なぜお兄様が次期当主なのか、今も納得できませんが、どういうわけか憎めない。私はそんな風にはなれません。いえ、その必要もありませんが、誰かを頼る必要もない、誰かに頼られる必要もない。私は一人で十分なのですから。これは人形？どうしてこんなところに？あ、それはお兄様のものでしたか。お兄様がこのような趣味をお持ちとは存じ上げませんでした。どういうことですか？これは僕の手作りなんだ。ビーラにプレゼントするためにこっそり作っていた。私にプレゼント？ずっと前から考えていたんだ。どうすればビーラに喜んでもらえるのかって。ビーラはとても優秀だから、僕たち兄弟と違って何でも簡単にやってのけて。でも、だからこそ目標が見つからず、何事にも興味が持てないと感じているように見えるんだ。そんなことは。隠さなくてもわかるよ。こんな僕でも兄なんだから。ビーラには、そんな顔をしてこれからの人生を歩んでほしくない。確か、ビーラは可愛いものが好きだっただろう。だから、僕なりに考えたんだ。僕にできることで、ビーラに喜んでもらえるもの。それが、その人形だよ。受け取ってくれないかな。わかりました。受け取れば、お兄様は満足するのですね。ビーラ、そんなつもりじゃ。冗談ですよ。なんだ、冗談か。兄をあまり困らせないでおくれよ。ありがとうございます、お兄様。大切にいたしますね。兄は優しすぎるほど優しかった。その性格は駆け引きが必要な商人には決して向いていない。私はそう思っていました。しかし父は兄を次期当主に選んだ。
長男というだけの理由で。この家に私の居場所はない。そう感じたからこそ私は故郷を去り、そして。ビーラ、いるか？ビーラ。はい。ビーラ、すぐに来てくれ。父上の容体が。ビーラ、急いだ方がいい。私たちはここで待っているよ。わかりました。皆さん、もしかしてずっと待っていてくださったのですか？ビーラの親父さんが危ねえって時にのんびり寝てられっかよ。それで、その父君の容体は？どうにか持ち直しました。ご安心ください。おお、よかったな。今回は本当にご心配とご迷惑をおかけいたしました。気にすることじゃない。何はともあれ本当によかった。はい。団長さん、お疲れのところ申し訳ありませんが、そろそろ行きましょう。用事は済みましたし、ゆっくり眠るなら住み慣れた船の方が落ち着きますので。いいのか？せめて最後に挨拶くらい。私の居場所はここではありません。私がいるべき場所は。ビーラ。お兄様。もう行ってしまうのかい？はい。お父様にはよろしくお伝えください。本当は昨日言おうと思っていたことなんだけれど、ビーラ、この家を継がないか？いきなり何をおっしゃるのですか？実はこの件は数年前から父上と話し合っていたんだ。あの頃の父上はビーラに家を継がせる気は全くなかった。ビーラもそのことは気づいていただろう。ええ、そうですね。でも父上にも心境の変化があったんだ。ビーラと絶縁状態になって過去の不当な扱いを反省したらしい。そして僕も父上の意見に賛成している。ビーラこそふさわしい。再会してその思いはより強くなったよ。どうだろう、僕に代わってリーリー家を継いでくれないか？正直に打ち明けると、幼い頃はお父様の後を継ぐのは当然私だと思っておりました。それが計らずもこうして巡ってくるなんて、ある意味で運命なのかもしれません。じゃあ。ですが、お断りさせていただきます。申し訳ありません。どうしてだい？もしかして他の兄弟たちに気を使って？
いいえ、居場所を見つけたからです。居場所？お父様に対してわだかまりがないと言えば嘘になるでしょう。もしもお父様が初めから私に期待を向けていてくだされば、故郷を離れることもなかった。でもだからこそ私はアルビオの地でカタリナお姉様に出会えたのです。私の世界に鮮やかな色を与えてくださったお姉様との出会いは、今や私の人生そのもの。もはやお父様の後を継ぐことに興味はありません。それにせっかくアルビオの地を離れられたというのに、今度は故郷に縛られては意味がありませんから。私の居場所はカタリナお姉様の隣なのです。ビーラ。そうか、ビーラは本当に信頼できる人に出会えたようだね。僕があれだけ頑張ってやっと見せてくれた笑顔をこんなに簡単に引き出してしまうんだから。わかったよ、父上には僕から伝えておく。そうしていただけると。ビーラ、気をつけて。これからは手紙だけでもいいから連絡を取り合えたら嬉しい。団長さんたちもビーラのことをよろしくお願いいたします。大事な仲間だからな。では金田お兄様。懐かしいな、あの頃と少しも変わらない。そうですね、お姉様と過ごした日々が昨日のように蘇ります。こうして君と景色を眺めているだけでも立ち寄った甲斐があったと言える。よかった、カタリナお姉様がとても楽しそうで。あの時は少々驚きましたけれど。アルビオンに寄っていかないか。え？急にどうしたのですか？この間君の家にお邪魔しただろう。その時のことをふと思い出して、たまには昔の思い出に浸るのも悪くないと思ったんだ。なるほど、そういうことでしたか。意外ですね、アルビオンでの思い出は決していいものばかりではないのに。まあ他にも理由はあるが。何かおっしゃいましたか？ああ、いや、何でもない。それでどうだろう、忙しいなら無理にとは言わないが。もちろんお供いたします。カタリナお姉様よりも優先すべきことなどありませんので。この食堂、あの頃から変わらないな。お姉様によく連れて行ってもらいましたね。初めて訪れた時は窓際から3番目の席で白身魚のテリーヌを一緒にいただきました。そうだったか、よく覚えているな。もちろんです、カタリナお姉様との思い出は全て
心に刻んでいますから。証拠にこの場でそらんじてみせましょうか。ああ、いや、遠慮しておこう。そもそも私が正解を判断できるか自信がないからな。なんてことを言っていたらお腹が空いてきたな。ちょうど昼食時か。せっかくだ、あの頃のように食事をしていかないか。とても素敵な提案ですね。ですが、私のわがままを聞いていただけませんか。どうぞ、お姉様。ああ、ありがとう。ビーラと一緒に並んでサンドイッチを食べる学生時代の再現だ。君は相変わらず準備がいいな。理事長に訪問の許可をもらったり、何から何まで頼りっぱなしだ。お気になさらず、私が好きでやっていることですから。それでも助かるよ。実を言うと、どう理由をつけて許可をもらおうか悩んでいた。思い出に浸りたいという理由で校内を回りたいというのもなんだか恥ずかしい気がしてな。カタリナお姉様らしいですね。おそらくそうかと思いまして、私が代わりに引き受けたのですが。君は何でもお見通しだな。いつも感心するよ。ありがとうございます。ですが、お見通しという意味ではお姉様も同じですよ。ん？どういうことだ？覚えていますか？学生時代こうして一緒に過ごしていた時、将来私の周りが人で溢れるとおっしゃってくださったことを。ああ、よく覚えている。そしてその通りになった。団長さんたちとの縁がこれほど続くとは思いませんでした。私の見込みに間違いはなかったよ。ビーラの人柄が成し得た結果だ。いいえ、そんな。その縁をつないでくださったのはやはりカタリナお姉様の存在があってのこと。誰よりも大切な方であることは今も昔も変わりません。面と向かってそう言われるとこそばゆいものを感じるが、ありがとう、ビーラ。さて、そろそろ校内を回ろうか。授業中に回っておかないと生徒たちと鉢合わせしてしまうからな。これは。これが何か。私たち士官学校関係者にとっては見慣れたものだと思いますが。ああ、いや、少しな。シュバリエに見守られながら長く繁栄を続けてきたこのアルビオンという地を、もし彼女が実際に目にしていたらどう思うのかと想像したんだ。彼女とは？私自身、君にはいつか伝えておかなければと思っていた。今がその時なのかもしれないな。お姉様？このことは君の執事にも関わることだが、
ここは闘技場？いつの間に。あの謎の光に包まれていくうちに意識がだんだんと。カタリナお姉様！妙ですね。使用する機会が少ないとはいえ、これほど静かなのは。ここは記憶の世界ですから。ご心配なく、いきなり襲いかかったりなどいたしません。あなたは、それに、私と姿が似ているような。あなたが私に似ていると表現した方が正しいですが、私の名はアルビオンと言います。アルビオン？なぜこの島の名前を？まさかあなたは。察しが良いですね。あなたがシュバリエとの最初の契約者であり、この島を開拓したという。しかし私には容姿も含め実際のあなたに関する記憶はありません。先ほどここは記憶の世界だとおっしゃっていましたが、もしやシュバリエの。それもあるのでしょう。しかし主な記憶はカタリナとあの方のもの。お姉様の。そもそもお姉様は無事なのですか？少し眠っているだけですよ。ですが、なぜこのような状況に？あなたは理由を知っているのですか？私は記憶の中の私であって、本当の私ではありません。ですので、断言はできかねますが。いえ、察しのいいあなたなら、ありのままを知った方が話が早いでしょう。目を閉じていただけますか？察しがいいあなたのことです。きっと多くの事実を理解したでしょう。私があなたに似ているというのは、私があなたの子孫だから、そういうことですね。戸惑っていますか？はい。正直に申しますと、
ですが、それ以上に、言葉では言い尽くせないほどの幸せで溢れています。私は、遥か昔からカタリナお姉様と繋がっていたのですね。これほどまでに、運命という言葉を強く感じたことはありません。私も嬉しく思います。あなたが、アレスの血を引くカタリナと巡り会えたこと。しかし同時に、もどかしさもある。もしもこの身に肉体があれば、私がカタリナを守ることができるのに、と思わずにはいられないのです。それは、私がカタリナお姉様を守るのにふさわしくないと、そう聞こえるのですが、あなたのカタリナへの思いは本物でしょう。ですが、私のアレスに対する思いは、あなたよりも一層強いものと自負しています。私とアレスは、互いを誰よりも必要としていた。では、あなたはどうでしょう。あなたはカタリナを必要としていますが、カタリナはあなたを必要としていますか？それは、思い返せば、私はいつもカタリナお姉様に助けられてばかりいる。私を頼りにしているとおっしゃるカタリナお姉様の言葉は、どこまでの意味なのでしょうか。ミイラ、剣を握ってください。え？あなたの腕を確かめたいのです。アレスの血を継ぐカタリナ。その隣に、あなたが本当の意味でふさわしい存在なのかどうかを。私があなたの前に現れたのは、きっとこのためなのでしょう。さあ、ビーラ、あなたの信念を示してください。望むところです。いい立ち筋です。剣に迷いがない。今度は私の番ですね。はっ！この立ち筋は記憶で見た。動きで翻弄しながら足元を。理解していることと対処できるということは別ですよ。少々期待外れですね。私の立ち筋を知っていてなおこの結果と。さすがはシュバリエの最初の契約者。口だけではないということですか。ならばこちらも全力で行かせていただきます。シュバリエ、力を貸しなさい。シュバリエ、どうしたのです。無駄ですよ。ここは私とあなただけの世界。シュバリエに声は届きません。切り札を失ったからといって諦めるあなたではないでしょう。
あなたは決して弱くありません。こうして剣を交えただけでもあなたの才は伝わってきます。ですが相手が悪かった。あまたの戦場を駆け抜けた私とはそもそも経験が違いすぎる。辛いとは思わないのですか？どういう意味でしょう？あなたもすでに気づいているはず。私のアレスに告げられなかった思いを。不思議ですね。私もあなたも同じ境遇にある。一方的な感情に苦しんでいる。私のように願いが叶わないとしても大切な人のそばにいたいと思えるのですか？願いが叶わないですか？愚問ですね。愚問とは？以前の私は死人も同然でした。人生に意味を見出せず灰色の荒野をさまようかのような日々。そんな私の世界に色を与えてくださったのがカタリナお姉様なのです。運命だと思いました。その時は誰しもが口にしたがる陳腐なものだったかもしれません。ですが先ほどの記憶を知り、カタリナお姉様との出会いは本当の意味で運命だったのだと。そのような確信を得た今、何が辛いというのです？これ以上の喜びがありますか？なるほど。私はあなたを見誤っていたようです。ならばこれ以上の問答は不要ですね。決着をつけましょう。望むところです。私はあなたではありません。そしてカタリナお姉様もアレスという方ではありません。たとえどのような障害があろうと、生涯カタリナお姉様のそばにいたいというこの思いを誰にも否定させません。見事ですね。信念のなせる技でしょうか。大切な人のためにこれほどまで力を発揮できるのなら、私の心配も杞憂で済みそうです。どうして手を抜いたのですか？私の攻撃を受け止める気がないのは明らかでした。手を抜いたつもりはありません。見届けたいと思ったからです。私は所詮記憶の存在。どれだけ願おうとも私にはどうすることもできません。だからこそたとえ何があろうとそばにいてあげてください。あなたにとって最も大切な人のそばに。ビーラ、ビーラ。この声はカタリナお姉様。ヴィーラ、無事か？ここは、よかった。
ようやく目を覚ましてくれた。一体何があったんだ。うなされていたようだったが。それが、いえ、その前にお姉様は、異変はありませんでしたか？ああ、実はさっきまで私も意識を失っていたようだ。異常はどこにもないようだが。そうでしたか。無事なら安心いたしました。私は、少々不思議な体験をしたようです。よろしければ、聞いていただいても。無論構わないが、もしやその体験は、君が握っているそれと関係があるのか？ですね。初めて見るはずの武器の名を何かが頭に呼びかけてくる。シュバリエの力。いえ、それだけではない。この気配は、あの方の。ヴィーラ？カタリナお姉様、先に謝らせていただきます。私、見てしまったのです。カタリナお姉様が教えの採用で経験した記憶を。そうか、アレスやアルビオのことも。はい。ならばもう隠すこともないか。私が今回アルビオンを訪れたいと言い出した本当の目的は、アレスにこの地を見せたかったからだ。今のアレスに自我はないが、私なりの恩返しのつもりだった。もちろん君の故郷に立ち寄ったことがきっかけではあるのだが、目的を隠していたのは申し訳なく思っている。カタリナお姉様が謝る必要などありません。むしろ私は感謝しているのです。私とカタリナお姉様の縁は遥か昔から紡がれていたこと、出会いは運命だったこと、それを知ることができただけで私は至上の喜びを感じているのですから。運命か。私も君との不思議な縁は嬉しく思う。しかし同時に心配でもある。私の存在が君の足かせにならないかということだ。君の人生は君自身のものだ。運命が定めることでも、ましてや過去の縁によって決まることでもない。君が本当に望むものを見つけたとき、運命にとらわれず自分の道を歩んでほしいんだ。お姉様、それは違います。ヴィーラ、運命という言葉は私の背中を後押しするものでしかありません。運命だからではない。私は私の目で見極め、信念に準じているだけ。それは出会った頃から変わりません。私はカタリナお姉様のことを心の底からお慕いしています。長話をしてしまいましたね。そろそろ船に戻りましょう。お姉様は無事とおっしゃいましたが、気を失っていたのですから念のため医者に診ていただくのがよろしいかと。ああ、
では行きましょう、お姉様。どのような障害があろうと、生涯カタリナお姉様のそばにいたいというこの思いは誰にも否定させません。ビーラにはいつも驚かされる。アレスやアルビオンの思いに対して彼女はきっぱりと己の選択を示してみせた。私ももう迷ったりごまかしたりしている場合じゃない。先人に習うわけではないが、かつてのアレスのように私は私でビーラの思いに報いよう。何ができるかはわからない。しかし、それでも。どうされたのですか、お姉様。そばにいたいと言ってくれた大切な彼女の笑顔を守るために。いや、何でもないんだ。行こう、ヴィラン。